次に神山彩一君。はい、おはようございます。自由民主党の神山彩一です。質問の機会をいただき、ありがとうございます。新型コロナウイルス感染症対策につきまして、政府一丸となってご尽力に感謝申し上げる次第であります。さて、先般の大臣所信の中に、ありましたが、2月18日に国会提出のデジタルプラットフォームの透明性および、公正性の向上に関する法律案に関連した質問をさせていただきます。デジタルプラットフォーム企業は中小企業、ベンチャー、フリーランスにとって国際市場を含む市場へのアクセスの可能性を飛躍的に高め、新規顧客の獲得機会や売上の回収コスト減少、制作販売ツールの利用が可能といったメリットが指摘されております。他方、デジタルプラットフォーム企業の問題点とし、個別交渉が困難、規約等の一方的な変更、利用料、手数料が高くなる事故、または関連会社を優遇し、検索表示等、恣意的不透明との声も多く、取引環境の整備に向け、今回のデジタルプラットフォームの浸透性および公正性の向上に関する法律案が提出されたと理解しております。さて、これに先立ち、欧州委員会では2018年4月にオンライン仲介サービスのビジネスユーザーにとっての公正性と公平性と透明性の促進についてとする規則案を公表し、その後に欧州議会と EU 理事会の採択を経て、2019年7月に規則として公布され、2020年の7月12日により施行されるそうでありますけれども、この EU のアプローチを参考とされていると推測いたしますが、今回提出された法案との違いについてお尋ねいたします。経済産業省、西山総務情報政策局長。お答えを申し上げます。今の委員からご指摘ございましたとおり、デジタルプラットフォームにつきましては、当然使う人にとってのメリット、逆に使う際のある種の取引上の懸念といったようなのが指摘されているところでございまして、そうしたことを踏まえまして、今般特定デジタルプラットフォームの透明性および公正性の向上に関する法律案を提出をさせていただいているところでございます。でその際、これも委員からご指摘ございましたとおり、同様の背景に基づきまして、欧州委員会で昨年2019年に規則を策定し、今年7月に施行の予定となっておりますけれども、これを参考にさせていただいております。で今回ご提案をさせていただいております法律案と、それから欧州委員会の規則との差、違いでございますけれども、大きく分けて2つございます。1つは、そのデジタルプラットフォームというこの新しいビジネスモデルをどういうふうに定義をするかということでございますが、これにつきまして欧州委員会の規則では、基本的にはオンラインモールなどのオンライン仲介サービスと、それからオンライン検索エンジンがデジタルプラットフォームなんだということで、ある意味の限定列挙をしております。それから欧州委員会の規則では、一部の規則を除きまして、原則そのオンライン仲介サービス、あるいはオンライン検索エンジンに該当する対象事業者を規模を問わず、すべてに義務を課すということとされております。他方、ご提案をさせていただいております法律案ではですね、
一つは適用対象、つまりデジタルプラットフォームの定義については一般的な規定を置いた上で、別途政令で具体的な分野としてまさに特定デジタルプラットフォームを定めると指定するという形を取っているということと、具体的な開示などの義務については一定のその規模以上の事業者を対象とするといったようなことにしておりまして、その2点において違いがございます。以上でございます。神山彩一君。またこの法案の規律の対象を特定デジタルプラットフォーム提供者とあり、各種調査で取引実態が明らかとなっている大規模なオンラインモール、アプリストアを当面の対象とすると抽象的な表現で、 EU では一部の規制については対象を50人以上雇用し、年間売上が1000万ユーロ、日本円で約13億円を超える規模のプラットフォーマーに限られるとあります。ここでいう大規模と言われるGAFAなどは容易に想像できますが、この法案にとって開示等の義務が課される対象についての基準をあらかじめ明確に示すべきであると考えますが、売上あるいは雇用者数のような具体的な数値で示されることがあれば、例として教えてください。西山総務情報政策局長。お答えを申し上げます。先ほどのお答えにも含まれておりましたけれども、今回の法律案では、デジタルプラットフォームとして特定をいたしますけれども、それについては一定の規模以上のものを特定デジタルプラットフォームとして指定をすることを予定をしております。また具体的には大規模なオンラインモールとアプリストアを当面の対象とする予定でございます。その上で今先生からご指摘の具体的な数値をどう定めるかということでございますが、これに関しましては特定デジタルプラットフォームとして指定する際に政令で限定をすることとなっておりますけれども、その際その規模を定めるのに際して特定デジタルプラットフォームにおける売上額の総額あるいは利用者の数などによって基準を定めることとしておりますので、そうしたものが具体的な数値基準ということに該当するかと思います。なお、例えば日本において市場の規模を見ますと、オンラインモールを含みます物販系の消費者向け e コマースの全体の売上額が約9兆円、アプリストア全体における売上額が約1兆7千億円といったような統計がございますことも勘案しまして、具体的な基準を検討してまいりたいというふうに考えております。以上でございます。三島彩一君。今後は対象についての具体的基準をぜひともご検討いただくことをお願いいたします。次に中小企業における経営者保証の解除に向けた支援策についてお尋ねするとともに、今後どのように取り組んでいくのかお聞かせください。中小企業庁鎌田次長。お答えいたします。平成26年2月に経営者保証に関するガイドラインが運用開始されて以降、新規融資に占める無保証融資の割合は増加してきている状況にございます。具体的には民間金融機関では平成27年度に 12% だったものが平成30年度には 19% に、政府系金融機関では平成26年度に 19% だったものが平成30年度には 36% にそれぞれ上昇するなど一定の成果が出てきていると認識をしております。他方、委員ご指摘のとおり、経営者保証は事業承継に際しまして、後継者確保の大きな障害の一つになっていると認識をしております。今後より円滑な事業承継を促進していくためには、経営者保証の解除を積極的に支援していくことが重要と考えております。このため昨年5月に金融機関と中小企業の双方の取り組みを促す総合的な対策としまして、個人保証脱却政策パッケージを取りまとめ、早期実現に全力を注いでいるところでございます。具体的には3点ございます。
1つ目は本年1月から商工中金が経営者保証ガイドラインを徹底することで年間3万件約2兆円の新規融資につきまして財務状態などを一定の条件を満たす企業に対しまして原則無保証での融資を開始したところでございます。また2点目としまして本年4月から信用保証協会が事業承継時に経営者保証を取らない新たな信用保証制度を創設し専門家による確認を受けた場合には保証料を最大ゼロにするという取り組みを進める予定でおります。また3点目といたしまして昨年12月に策定し本年4月から運用開始される予定でございますところの経営者保証に関するガイドラインの督促でございますけれどもこれに基づきまして新旧経営者からの二重直給を原則禁止することとしております。引き続き経営者保証の開示を含め事業承継の促進に向けてこれらの取り組みを着実に実施していくこととしております。以上でございます。神山才一君。中小企業の経営者を年代別で分類すると60から70代が一番多く企業の存続に向けて事業承継を行うことが喫緊の課題となっております。しかしその課題を多くの中小企業の経営者が解決をできていないのが現状であります。中小企業の事業承継問題について後継者をすでに決めている企業後継者を決めていないが予定候補者がいる企業後継者のふさわしい候補者もいない企業の3つに分かれると思います。多くの中小企業の経営者は主要株主を兼ねており経営と所有の分離が十分に行われておらず我が国中小企業経営者のうち約8割は会社の借り入れに対し個人保証を提供しており事業を第三者に承継する場合に障害となると指摘されております。経営者保証には経営の規律づけや信用補完として資金調達の円滑化に寄与する面がある一方経営者による思い切った事業展開や保証後に経営者が休業に陥った場合における早期の事業再生を防げる要因となっているなど企業の活力を阻害するという面があることが指摘されておりこれらの対応として平成25年12月経営者保証に関するガイドラインが公表され平成26年2月から運用が開始されました。経営者保証に関するガイドラインには事業承継時の対応についても規定がありましたが経営者保証に関するガイドラインはあくまでも金融機関団体や中小企業団体共通の自主的なルールに過ぎず法的な拘束力はなかったにもかかわらず金融庁も積極的な活用を金融機関関連団体に通知していた実際のところ金融機関に対して相当の効果があったと思われるわけであります。そこでこの経営者保証に関するガイドラインの活用実績がどの程度になったかお尋ねいたします。鎌田次長。お答えいたします。今ご指摘をいただきました平成26年2月に運用が開始されました経営者保証ガイドラインでございますけれどもこれによりまして新規融資に占める無保証融資の割合につきましては民間金融機関では平成27年度に 12% だったものが平成30年度には 19% になっております。なお政経金融機関におきましても平成26年度の 19% から平成30年度には 36% に上昇しているとこういう成果が出てきているところでございます。以上でございます。
神山彩一君。かなりの活用実績があり、効果のほどを伺いましたが、ただ課題としては経営者保証に関するガイドラインの適用要件を満たす中小企業は概して優良企業であり、実態としての要件を満たす中小企業はそれぞれ多くはないと思います。大臣が所信で述べましたが、次世代の承継を阻む最大の壁が現行の経営者保証の慣行であります。経営者保証の解除に向けた支援策により、さらに円滑な事業承継が行われることを期待いたします。次に、所信では中小企業における働き方改革や賃上げなどの制度変更に対応できるよう、生産革命推進事業を通じて生産性向上の取り組みを継続的に支援するとのことですが、最低賃金制度が中小零細企業経営者には足かせとなっていると聞きます。実際に最低賃金の加重平均を見ますと、2002年から2012年の10年間でプラス86円でしたが、その後2019年までの7年間でプラス152円となっております。かなりの負担となっております。ちなみにドイツでは約400万人の労働者の賃金が上昇しましたが、当初懸念されていた悪影響は見られなかった。経済雇用とも堅調に推移しており、ドイツの中小企業は労働性生産性が高く、付加価値が総資産の利益率が高かったことが大きな要因となっていると思います。以上のことから、これを克服するには生産性の向上が欠かせないということだと思いますけれども、政府の支援策を教えていただければと思います。はい、梶山経済産業大臣。最低賃金の引き上げにあたっては、生産性を高め、付加価値を生み出し、さらに取引適正化の徹底により、その果実がしっかりと事業者に残る環境を整備することが重要であります。賃上げをするだけの体力を中小企業はつけていくということが大切だということであります。経済産業省としましても、今般の補正予算で、3000億円を上回る規模で措置をいたしました、ものづくり補助金、IT 導入補助金、持続化補助金により、設備投資やバックオフィス業務の効率化、販路拡大などの生産性向上の取り組みを全力で後押しをしていくつもりでございます。次に、取引適正化につけて向けた取り組みとしましては、本年1月に下請け振興基準を改正をいたしました。支払い条件やコスト負担の適正化に向けた対策を強化したところであります。今後、大企業への順守徹底に取り組んでまいりたいと思います。また平成28年に設定した取引適正化に向けた3原則、価格決定方法の適正化、コスト負担の適正化、支払い条件の改善に加えて、新たに知財の保護、働き方改革のしわ寄せ防止を徹底することを求めてまいりたいと思っております。引き続き厚生労働省による賃金底上げの施策に合わせて、こうした施策を総動員し、中小企業が賃上げを実行しやすい事業環境の整備に全力を尽くしてまいります。神山彩一君。ありがとうございます。コロナウイルスの感染症で資金がショートしている部分がありますけれども、その迅速の対応をしていただいて質問を終わります。午後0時30分から委員会を再開することとし、この際休憩いたします。